続いてフェイスフェイスでお願いします。それでは席にお戻りください。席にお戻りください。おっさん、おい、何おい、エリオ選手席に座ってください。おら、おい、今やっていいぞ。おい、まずはオージェイ VS ヒカキです。まずはオージェイ選手から意気込みをお願いします。マシコトのマイクでお願いします。相変わらず強いですね。掴めなくてよかったんですけど、暴れればいいものなんですよ、彼。全て奪われたんで、今回勝って、ちゃんと全て取り戻したいと思います。あと、彼の女子のファン、結構僕に来てます。あざっす。続いて、ヒカミ選手、お願いします。お前さ、俺は身長もお前に負けてるし、体重もお前に負けてるし、年齢もこいつ3つ目なんだよ。だけどよ、なんか世間一般的から見たら、俺が負けてるってみんな言われるんだけど、俺は絶対お前に勝つ気いるし、もうお前何キロだっけ、6キロ上だけど、バイブスで俺はもう6キロかさ増ししたいんだよ。だからさ、かけようぜ。俺がもしこの試合で負けたら、スキーヘッドにして、眉毛全通りにしてやるよ。おい、男だろ、やるよ。やってるか、おい。やるな、言ったな、男に呼んでんな、お前。おい、やってやるよ、絶対。ボコボコしてるから、どうしてやろうって、お前。彼がハゲになる姿、楽しみにしてるから。それやん、どうしよう。